close on the view for this. That's my inspiration car right there.が通過していきました。
タッとした走りではなく、だいぶコントロールを強くする。もうね、もうすごいこの今終わったんですかね。終わったんですかね。先頭にきっちりと今ゆっくりと回っていきます。このリードのマシン4台、そしてその後ろから OFC のアクセラ、さらにはテスラ、そしてジェミオ、さあフォローター、フードのマシンも今、そして安藤のマシンを通過していきました。すぐ終わらせたいので、なるべくお早めに前方の方にお集まりください。